が来る前の広島の朝、台風が直撃するから、3日かけてナスの剪定をしたよ。ここの畑は2日でやった。風に吹かれるナスを横で見ながら、里芋を掘る朝笑い。ナスが心配すぎた。剪定が終わって、これからナスがいっぱいできる予定だったのに、台風来るから苦渋の決断。でもナスが折れるよりはいい。守られますように。とりあえず里芋。皆さん、安全に過ごしてくださいね。里芋大きめの、取れて、ハッピー。